こんにちは、皆様。今回も非常に興味深い実験に挑戦します。AI が作成した物語は、人々に感動や笑顔をもたらすことができるでしょうか？このため、先進的な AI、チャット GPT を用いて一つの物語を生み出しました。この物語を通じて、皆様が笑ったり、感動したりするかどうかを検証します。さあ、この実験的な冒険に一緒に参加しましょう。今回の動画では GPT-4 を使っています。簡単な命令文を使っただけのチャット GPT-4 による創作物語。時空の石と新たな冒険サラリーマンからの転生者を皆様にお届けします。何が特別かというと、この物語は最初の指示以外、一切人間の手による編集はされていません。AI がどれだけ感動的な、もしくは面白い物語を作成できるのか。ぜひともその目で確かめてください。動画が気に入った方は、いいねを押し、まだ登録されていない方は、この機会にチャンネル登録をお願いします。皆様のご意見や感想もお待ちしております。それでは、この実験的で興味深い冒険に一緒に出発しましょう。タイトル、時空の石と新たな冒険サラリーマンからの転生者。第1章異世界への召喚。1.1 主人公の紹介と普段の生活ステータスなし。佐藤健二は平凡なサラリーマンであった。毎朝8時に出勤し、夜は10時に帰る。そのルーチンを繰り返し、週末はコンビニのおにぎりとインスタントラーメンで過ごす。お金を使ってもレベルアップするわけではない、と健二はよく冗談で言っていた。ステータス画面があればな、経験値を見てモチベーションを上げられるのに。と、職場で若干不満げな顔をしながら、同僚に語る健二。しかし、その日が来るとは、本人が一番驚いていた。1.2 突然の異世界召喚と混乱。健二が次に目を覚ました時、彼は森の中にいた。いつものビル群と交通渋滞が広がる窓の景色はなく、代わりに木々と緑、小鳥のさえずりが聞こえる。これは VR ゲームかな？でも、こんなの買ってないし、と、混乱しながらも冗談を交えて考える健二。その時、突如として大声で助けてと叫ぶ声が聞こえた。1.3 新たな仲間と出会い、冒険者ギルドへの登録。声の方向に向かっていくと、小さな妖精が多くに追い詰められていた。慌てて石を拾って投げる健二。なんとか多くを撃退した。ありがとう、勇者様。私はリリー、この森の妖精よ。勇者って、ちょっと待って。誰が何をどうしたら勇者になるんだよ。健二と妖精リリーは冒険者ギルドに向かう。健二は召喚されたばかりでステータスもないが、ギルドで初めてのクエストを受けることになる。まあ、せっかく異世界に来たんだし、冒険者になるのも一興かなと、自分を鼓舞する健二。ここで、健二の冒険が始まるのであった。第2章冒険者としてのスタート。2.1 初めてのクエストと小さな戦闘。健二とリリーは冒険者ギルドの掲示板を見つめている。スライム退治、報酬5ゴールド。最初のクエストはこのスライム退治に決定。5ゴールドって多いの？少ないの？レベル1の僕にはピンとこないな。それは、まあ、ご飯が何回食べられるか、と考えるといいわよ。健二とリリーは森に向かい、スライムと遭遇。ゲームでよく見るような、プルプルとした形の生物だ。なんか、これを倒すのもかわいそうになってきたけど。石を投げてスライムを退治。健二は初めての戦闘を乗り越えた。2.2 主人公のステータスの成長とスキル習得。戻ってギルドで報酬を受け取ると、健二の頭上に光る文字が出現。レベルアップ、新スキル石投げマスター獲得。おお、これが噂のステータス画面か。石投げマスターって、ちょっとありきたりじゃない。健二は新たなスキルを獲得し、冒険の道に一歩を踏み出した。2.3 仲間たちとの絆の深まり。次第にクエストをこなし、新たな仲間も加わる。ソフィア、弓の使い手。ダリオ、堅実な戦士。彼らと共に、ケンジは多くの冒険を経験する。
やっぱり、パーティーが増えると戦闘も楽になるな。お前のおかげで、この前の洞窟は助かったよ。何度も言うけど、僕は元サラリーマンだから、プロジェクトマネジメントは得意だよ。こうして、ケンジは仲間たちとの絆を深めながら、冒険者として成長していく。第3章魔法と秘宝の追求。3.1 魔法の存在と習得への挑戦。魔法って、こっちの世界では珍しくないのか。ソフィアが練習用の敵に矢を放つ横で、ケンジはこの新しい世界についてさらに知識を深めていた。いえ、それなりに稀ですよ。でも、弓も剣も使えないあなたには、魔法が一番向いているかも。ケンジは指示に従って、手に魔法陣を書く。何度も失敗するが、ついに火の玉が出現。よし、これで焼き鳥が食べられるな。ちょっと目的が低すぎない。3.2 謎の秘宝の伝説とその探索。最近、永遠の泉なる秘宝の噂を聞いたことがあるか。ダリオが、一行が宿泊している旅館のテーブルで話題を振る。永遠の泉、それって何？無限にお金が出てくる ATM みたいなもの。それは違う。でも、この泉から得られる水は、病を治す力があると言われている。それを聞いたケンジたちは、次の目的地を永遠の泉に決定。3.3 強敵とのバトル、主人公の力の覚醒。永遠の泉に到着すると、そこにはすでに一人の男がいた。彼は泉を独り占めしようとしていた。この泉は俺のものだ。さっさと消えろ。ここはみんなのもの。分け合うべきだ。対決が始まる。ケンジは火の玉を放つも、男はそれを簡単に避ける。しかし、その瞬間、ケンジの体に奇跡が起きる。新スキル獲得豪華の矢。ケンジは新たな魔法で男を撃退。永遠の泉も無事に守られ、病気の子供たちも救われた。やったぜ。これが新しいスキルの力か。素晴らしい。ケンジ、君は本当に成長した。第4章ハーレムの芽生え。4.1 女性仲間たちとの関係の発展。ねえ、ケンジ、これからのクエストについてちょっと話したいんだけど。リリーとソフィアがケンジを呼び止める。これまでの冒険で、特にリリーとソフィアとは仲が良くなっていた。もちろん、何だい？私たちも色々考えてるの。次のクエスト、もっと力を貸せるようになりたいって。それって、スキルアップのこと。でもそれだけじゃなくて、照れくさい雰囲気に包まれる3人。4.2 ロマンスの予感と恋愛の葛藤。ケンジ、正直なところ、君には好意を抱いている。ソフィアが突然の告白。リリーも続く。私も、ケンジ、これが異世界でのハーレムか。ハーレムって、何それ、美味しいの？いや、それはともかく、僕も君たちのことが好きだよ。4.3 冒険者の生活と感情の葛藤。しかし、冒険者としての生活は厳しい。多くの危険と障害が待ち受けている。感情って、戦いにおいて弱点にもなるんだよね。ダリオの言葉に、ケンジは思い悩む。でも、それが人間らしさだよ。感情があるからこそ、力を発揮できる瞬間もある。確かに、お前の言う通りだな。ケンジは自分の感情と向き合い、仲間たちとの絆をさらに深めていく。第5章大いなる敵の出現。5.1 異世界に脅威をもたらす敵の登場。冒険者ギルドの掲示板に新しいクエストが出ていた。しかし、これは普通のクエストとは違い、一言で言えば危険。このクエスト、看板が赤いってどういうこと？それは特別な警告色。極めて危険なモンスターが出現したという意味だよ。ケンジと仲間たちは、この新たな脅威に立ち向かうことを決意する。5.2 仲間たちとの連携を強化し、戦闘の準備。連携は大事だ。まずは戦略を練ろう。ダリオの指示で、ケンジ、ソフィア、リリーはそれぞれの役割を再確認。リリー、魔法でサポートだね。ソフィア、アーチャーとして距離をとって。僕はフロントで戦う。了解。ケンジ、5.3 大きな戦闘とその結末。ついにその日が来た。巨大なモンスター、通称闇の獣が現れる。
その姿は恐ろしく、一瞬で周囲の森を闇で包んだ。これが、闇の獣か？怖くない？怖いけど、仲間がいるから大丈夫。バトルが始まる。各々が最高のパフォーマンスを発揮し、ついに闇の獣を倒す。やった？僕たちの連携で勝てたぜ。素晴らしい、ケンジ。これも君のリーダーシップのおかげよ。第6章冒険者ギルドの陰謀。6.1 ギルド内部の陰謀と裏切りの影。ケンジ、ちょっとこれ見てよ。ダリオがケンジにギルドの内部文書を見せる。何これ？特定のクエストを特定の冒険者に割り当てるって。そう、これは明らかに何かおかしい。ケンジと仲間たちはギルドの裏側に潜む陰謀に気づき始める。6.2 仲間たちとの協力による陰謀解明。よし、調査しよう。ソフィアが提案する。リリー、魔法で盗聴。ダリオ、君は潜入。僕はギルドマスターに直接話をつける。ケンジ、それは危険すぎる。だけど、真相を突き止めないと。6.3 ギルドの秘密と対決。ケンジがギルドマスターの部屋に入ると、そこには予想以上の秘密が広がっていた。なるほど、ここが全ての発端か。ケンジ、君がここに来るとは思っていたよ。ギルドマスターとの対決。しかし、ケンジは仲間たちとの連携で、ギルドマスターの陰謀を阻止する。これで一件落着、だね。でもこれがギルド内部で起きるとはね。第7章冒険の果てに 7.1 主人公の成長とステータスのピーク。よし、最後のクエストだ。ケンジは仲間たちと共に、最後の秘宝を求めてダンジョンに挑む。リーダーとしてのケンジがすごく成長したよね。ありがとう、ソフィア。君たちがいるからこそ、成長できたんだ。7.2 最終的な秘宝の発見とその力の解放。ダンジョンの最深部で、ついに最後の秘宝時空の石を発見。これで、すべての秘宝を手に入れたわけだね。だけど、これが何をする石なのか？リリーが魔法でその石の力を解放すると、一同は驚愕するほどの力を感じる。これが時空の石の力か？ 7.3 異世界での使命の達成。最後のクエストをクリアしたことで、ケンジと仲間たちは異世界での使命を果たす。さて、次は何をする？新たな冒険に挑もうよ。それが僕たち冒険者の生きがいだからね。第8章仲間たちとの別れと新たな旅立ち。8.1 仲間たちとの感動の別れ。さて、これで一段落だね。ダリオが言いました。一段落はついたけど、新たな冒険が待っている。ケンジは深刻な顔で仲間たちに告げます。でも、それは各々別の道で。どういうこと？リリーが驚いて尋ねました。僕たちが集めた秘宝、それぞれに運命があるんだ。8.2 新たな目標と冒険の計画。君たちも新たな目標を見つけて、別々の道を進む時が来たんだ。ケンジは言いました。リリー、君は高名な魔法使いになるべきだ。ソフィア、君は自分の故郷で英雄になる。ダリオ、君は新たな冒険を見つけるだろう。8.3 未来への希望と感謝の気持ち。そして僕は、新たな異世界で新しい冒険を始める。ケンジ、君がいなくなるのは寂しいけど、各々の道で成功するよう頑張るよ。ありがとう。それが僕の望みだ。じゃあ、またいつか？またいつか？仲間たちは手を振って、別々の道に進んでいきました。第9章期間と新たな冒険への準備。9.1 主人公の異世界からの帰還。ケンジは一人、秘宝時空の石を使って元の世界に戻ります。やっぱり、ここは平和だな。そう感じるものの、冒険者としての血は静まらない。9.2 新たな異世界への準備と再出発の決意。さて、次はどこの世界に行こうかな。ケンジは新しい冒険の計画を練り始めます。今度はどんな仲間に出会えるか、楽しみだ。9.3 読者への期待を膨らませるエンディング。次の冒険が待ち遠しいな。ケンジは笑顔でセホを持ち、新たな異世界への門を開けました。皆さんも、次の冒険でお会いしましょう。皆様、ご覧いただきありがとうございます。
時空の石と新たな冒険サラリーマンからの転生者というタイトルのこの実験動画がいかがでしたか？ AI によって生み出されたこの物語が、皆様の心に何らかの感動や笑顔をもたらせたかどうか、ぜひとも聞かせてください。もしこの動画が面白かったと思ったら、ぜひいいねを押して、そしてまだの方はチャンネル登録をお願いします。これからも AI を使った面白い実験や物語を皆様にお届けしたいと思います。何か要望や感想がありましたら、コメント欄にお書きください。それでは皆様、次回の動画でお会いしましょう。さようなら。